球勝負できて詰まった後ではファーストが出てきます。そうすることによってやっぱ相手に考えさせる時間を与えないという。はい、まっすぐ当てただけはサードが追いつけ。一塁間に合いました。大事プレーでした。いろいろと覚えることもありますし、はい、フォアサイド落としました。空振り三振でワンアウトです。その辺のところをいろいろ経験してくださいというところですよね。まっすぐ打って打ち上げました。サードを追いかけます。追いつきました。非常にうまいですね。で最後落としました。空振り三振で3球目打って右方向の打球ライトが出てきます。これもまっすぐ右方向、ここも辰巳です。これも右方向、これだけ伸びていきますが辰巳が追いつきました。この試合3つ目の三振を取りました。この回は金子、源田と2者連続三振でツーアウト。ピッチャー外地は中野を抑えます。昔も変わらないんですよ。はい、打ち上げました。内野フライです。鈴木大地が出てきました。打ち上げました。高く上がったフライはキャッチャーがサードに任せます。変化球ボテボテの当たり、滝中取って一塁はアウトだ。はい、センターへ快音残しましたね。見ればね、先発でまた使いたいですよね。まあ次はね、また投げ出し見てみたいなっていうのはありますよね。はい、四季は3だったんですけれども、中村が打って一二塁間をセカンドが追いつく。侍いいプレーでした。この最後は変化球で空振りを取りました。6つ目の三振です。滝中ファーストインチが抑えました。まっすぐ詰まりました。セカンドが出てきます。浅村つかんで抜け、堀川でバットを取りました。ライトです。辰巳が掴んでこれでスリーアウト。